ては54番です。54番の方いらっしゃいますか？当選者の方いらっしゃいますか？それでは参加者の皆さんはこちらの椅子にお願いいたします。ありがとうございます。では切り替えて、ついに皆さんお待ちかねの花火の時間となりました。皆さんの後方から花火が上がるので後ろをご覧ください。さあ、それでは皆さんいかがでしょうか。それでは皆さん一緒にカウントダウンをしましょう。5からいきます。せー